腹減った。飯にしよう。誰か飯作ってくれ。仕方ないわね。じゃあ私がやるから、海しっかり見張ってて。イエスサー。やった。一人5000ベリー払ってね。ね。待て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 。小遣い吹き飛ぶわ。じゃあどうすんの？俺かブルックがやるしかねえぞ。そうですね。ルフィさんに任せたら何を食べさせられるか分かったもんじゃありませんからね。俺が作る。任せろ。うめえもんいっぱい作るぞ。いや、それは。それだけは。ちょっと待って。ちょっとやめって。ルフィ、あんた料理できんの？